星条旗を上げているのはあちらアメリカ海軍の軍艦76番のヒギンズという名前の船です。ただこのヒギンズ後ろ向きで止まっておりますので絶対像がパッとしません。これと同じ種類イージス艦というものに対しては後ほど他の船を使ってご案内させていただきます。ただ今現在の時点で本船陸上よりも近い位置を走っています。ぜひ写真や動画は惜しみなくたくさんお撮りください。また右手がアメリカの基地であるならば一方左手はと言いますとこちらはこちらで日本の基地赤白の大きな鉄塔があるあたりがこちら海上自衛隊横須賀地方総監いわゆる横須賀基地です。そんな基地の名前にはあまり見られませんね。れっきとした海上自衛隊の遺跡2番の熊野という船が停泊しています。この熊野は去年デビューしたばかりの最新鋭の船他に最新鋭すぎますのであまりニュース報道には登場していません。ですが今後は数多く登場する機会が増えるかと思います。そしてこの熊野が停泊する左手の横須賀基地海上自衛隊の基地で最大級と言われるんです。その意味179番のマヤと3隻ご覧いただきます。やはり本日かなり天気のいい日船の向こう側には青空に入道雲も広がっております。ぜひ本日夏の思い出に1枚パシャリと写真をお撮りください。そして今左手にご覧いただいているこの3隻今詳しくご紹介することができません。というのも今詳しく左手をご案内すると何を隠そう帰り道に私が話す船がなくなってしまうからなんです。ぜひとも皆様私のためにも左手は帰り道に取っておいていただければと思います。つい先週はこの場所に船が1隻もいませんでしたのでそれを考えますとかなり帰り道も楽しみです。さあ一方で本船の右手前方再びアメリカ海軍基地に停泊するアメリカ海軍軍艦をご紹介していきましょう。最も手前にご覧いただけるのが67番のシャイロー。こちらよくニュース報道に登場するイージス艦。本日イージス艦を日米合わせて数隻ご紹介できますのでまずは簡単な目印をご紹介します。目印は壁についてます。67番向かって右手側背の高い建物の壁にご注目ください。パラボラアンテナ2つの真下です。クリーム色をした八角形の大きな板がベタンと1枚ついているはず。あの亀の甲羅のような板こそがイージス艦の目印目の代わりをするレーダーになります。今日ご案内する船あの板がついていれば十中八九イージス艦で先ほどと形が違いのマスト鉄塔の根元の壁に八角形の板イージス艦であるということが分かっていただけるはずです。ではイージス艦は一体どんな船か一言で表現するならば世界で最もミサイルに強い船。たとえイージス艦に100発のミサイルが飛んでこようとその全てを撃ち落とすことが可能。なおかつ撃ち落とすの距離範囲こそが肝なんです。先ほどご紹介した目印レ
に出港。ただ潮風をかぶって動かない、エンジンの振動でバラバラになってしまう、そういったことがあるそうです。いざという時に分かっても大変だということで、あらかじめテストを行うのがこの試験艦アスカ。装備品によっては形そのものが変わる特殊な船ともなっています。さあ、そんなアスカから目線をさらに前方方向、私たち運航巡りスタッフからしますと、この船大変珍しいです。番号がおそらく反射でご覧いただきませんが、483番の室戸右折艦といいます。この室戸は普段広島の船を拠点に活動する船。右折あまり危機です。万が一の時に最も重要なことが、味方と円滑な連絡が取れるかどうか。そういった時の急遽の通信用のケーブルを海底に設置する。その他にも怪しい潜水艦が日本に近づいてきているかどうか確かめるべく音を集めるソナーというものを海中に設置する、そういった使われ方をします。繰り返しではありますが、こちら普段も広島の船にいますので、大変珍しい次とご紹介させていただきます。さあ、一方で反対側本線の左手前方ですと、白い船がポツポツ固まって停泊しています。あちらは皆様ご存知、海猿でおなじみ海上保安庁。お子さんがポカンとしてますね。あちら海の上の警察官のような人たちです。というのも、最近の子たち海猿を撃破したことがないとか、ちょっとショックでした。ただ知らない人の方が答えていただきます。さあ皆さん、ここで問題です。陸上で警察に呼ぶとき110番、救急消防119番、これ常識ですね。では海上保安庁の番号は何番だったでしょうか。ありがとうございます。問題を出してご注意に答えていただきましたね。ありがとうございます。そう、正解は118番、右手前方方向からご覧いただきます。真っ黒な鉄のした潜水艦です。さあ、本日潜水艦が横並びで2隻止まっています。ぜひ皆様、写真動画はたくさん撮ってください。こういった潜水艦がこの距離でご覧いただけるのは横須賀か広島の船だけです。その他に司令部が置かれていないというのが主な理由。またつい昨日まではこの場所に潜水艦1隻しかいませんでしたし、分かりますでしょうか。ちょうど潜水艦の上で隊員さんが手を振ってくれてます。向こうからも見えてるはずです。大きく振り返しましょう。ありがとうございます。いや手を振ってくれるのは嬉しいですね。ただ潜水艦、私もこれ以上ご案内する術がありません。なぜなら番号、名前が書かれておらず、調べようにも調べることができないから。我々ガイドが勉強するとなっても一番初めにつまずくんです。ただやはりガイドしないというわけにもいきませんので、案内にそれぞれさまざまな手段で情報を集めます。私の場合は夜の横須賀を練り歩きました。酔っ払っている潜水艦乗りなら教えてくれるだろうと思ったからです。当然何名かにつけ質問します。潜水艦ってどうやったら番号、名前が分かりますか。いい質問だね。教えられない。では潜水艦はどのくらい深くまで潜れますか。よく聞かれるんだよ。クジラと同じ。何を聞いてもはぐらかされました。ただ秘密が多い船ですので、秘密を守るという面では口が硬いことが重要なんですね。ただ大変なのがパートナーに潜水艦乗りを持つ場合、なんか通路にいるとね、どこまで行ってどのくらいかっていうのね、秘密だから答えられない。その
の中でとても目がいい船となるのが右前方の179番のマヤ。今の皆様でしたら種類が分かっていただけるはず、イージス艦です。ただぜひ写真動画は撮っておいてください。近隣ショックの弾道ミサイル発射実験の兼ね合いで港の中ではまず出会えません。なぜ今回止まっているのかと言いますと、仕事をしているのが船ではなく人だからです。隊員の休憩や物資の補給のために港に訪れているという状況。やはり日にちなどは関係ありません。ミーティングやそういった準備が全部終われば緊急出航もありえます。我々健康メリのスタッフもいつ出航するか目処がつかない設定です。ただそんなマヤのお隣は101番の村雨、153番の夕霧、いわゆる護衛艦というタイプ。ただ179番と見比べますと少し古いタイプであるということが分かってしまう種類なんです。見分け方は船の大きさではなく側面の壁になります。179番は比較的つるっとしてますよね。一方101番と153番、これの凸が激しすぎるんです。なぜこういった船が古いと分かるのかというのも、イージス艦が使うレーダーという機械です。船の凹凸が激しければ激しいほどはっきり大きく映ります。見つかりやすいんです。こういったことが分かったのもごくごく最近のこと。各国の海軍、海上自衛隊、そういったレーダーに映りづらい船も作ってます。それは1日でご紹介しました最新鋭の2番熊野、まもなく右手正面からご覧いただきます。ぜひ今右手の153番と見比べていただきたいんです。153番は今から30年以上前に作られた種類。一方2番の熊野が去年デビューしたばかりです。この2隻の間には30年の歴史がある。壁がつるっとしていて正面から見た時角度がついていればレーダーに小さく映ることができる。それを専門用語でステルス性が高いステルスマンという表現をします。ただステルスなどレーダーなどと言ってもちょっと分かりづらいです。民間だと思いますと最近気になってる値段は一緒だ。